リアエアコンを分解します。まず裏側のこちらと反対側のこちらのネジ2本を取り外します。ドライバーで2本のネジを外していきます。次に表面のこちらの白いパネルを取り外していきます。側面のこちらとこちらとこちら、反対側のこちらとこちら5箇所の爪で留まっております。隙間に指を入れてパネルを取り外していきます。片側が外れたらもう片側を外していきます。次に裏側のこちらの黒いパネルを取り外します。側面のこちらとこちらとこちらとこちら、反対側のこちらとこちらとこちらの爪7箇所で留まっておりますので、隙間に指を入れて円を描くように外していきます。この状態で基板は取り外しができますが、液晶を取り外すためこちらのハンダを吸い取ります。ハンダを吸い取る際に基板のみで机の上にこのように置いてしまうと液晶の表面に傷が入ってしまいますので、こちらのパネルに取り付けた状態で作業を行います。次にハンダ吸い取り線で液晶の足のハンダを吸い取ります。ハンダごてでハンダを吸い取る際は10秒以上ハンダごてを基板に当てないでください。9秒以上ハンダごてで基板を熱してしまうと基板が壊れてしまう場合があります。ハンダ吸い取り線でハンダを吸い取る際はピンとこちらのハンダがついている部分全体をハンダ吸い取り線で覆うようにして上から押さえつけるようにして温めていきます。この際に少しピンを動かす形にするとハンダがうまく吸い取れます。ハンダ吸い取り線はハンダごてで温めるとかなり熱を持ちますので、熱くなったらピンセットなどで掴んで作業を行ってください。先ほどの手順でハンダを吸い取っている時に少し早めに吸い取り線を離してしまったり熱する場所が悪かったりするとピン側にハンダが少し残ってしまいます。ピン側にハンダが残ってしまった場合は吸い取り線を斜めにカットし、この先が尖った方をピンのハンダが残っている方に押し込む形にして熱して吸い取っていきます。ハンダを吸い取る道具をもう一つ紹介します。こちらのハンダ吸い取り機です。こちらの機械はこのボタンを押すことによってこちらから空気を吸い、その空気を吸う際にその力を利用してハンダも吸い取っていきます。では実際に使っていきます。ハンダごてで基板とピンを温めて吸い取り機をその上を覆うようにしてボタンを押して吸い取っていきます。この際に
小手先に吸い取り機の先端部分が当たっても大丈夫です。ハンダ吸い取り線をハンダの上に乗せ、ハンダゴテで温めて吸い取っていきます。ハンダが吸い取れたら基板部分をパネルから取り外します。次に基板から液晶を取り外します。ハンダが外れていれば液晶が取れますので、液晶を先に取ります。この際にハンダが残っていると少し突っかかりがありますので、その際は少しピンを動かしてみて、動かない部分のハンダの吸い取りを再度行ってください。液晶を外す際はこちらの液晶のピンに触るとドット掛けや不良の原因になりますので、ガラス部分を掴んで取り外してください。液晶を取り外したらこちらの向きにして布などの上に置いてください。次に液晶の裏にある拡散フィルムも取り外します。次に基板から液晶の白いパネルを取り外します。こちらの白いパネルは基板裏側のこちらとこちら、こちらとこちらの爪4箇所で止まっておりますので、指で爪を起こして取り外します。3528LED を取り外します。2本のハンダゴテで LED の両端のハンダを溶かしながら挟むようにして取り外します。はい。次に基板側に残ったハンダをハンダ吸い取り線で吸い取ります。ハンダの上に吸い取り線を乗せ、その上をハンダゴテで温めます。3528LED をハンダ付けします。 LED を仮固定するために基板の片側にハンダを少量乗せます。 LED をハンダ付けします。 LED には曲線がありますので、マニュアルの指示に従って正しい向きでハンダ付けを行ってください。次に反対側をハンダ付けします。最後に
最初に仮固定のためにハンダを少量つけた方にハンダを足します。こちらと同じ要領で他の部分の LED もハンダ付けします。 LED のハンダ付けが終わったら分解と逆の手順でスイッチを組み立てていきます。まず液晶の白いパーツを基板に戻します。爪で止まっているだけですので、はめたら指で押さえて取り付けてください。次に拡散パネルを取り付けます。左右でカットが異なり向きが分かるようになっておりますので、ぴったり合う向きで取り付けてください。こちらを取り付ける際はホコリがこちらに入らないよう気をつけて取り付けてください。次に液晶を戻します。液晶も拡散フィルムと同様にホコリがこちらやこちらにつかないよう気をつけて取り付けてください。次に液晶をハンダ付けするため黒いこちらのパネルに基板を戻します。基板を逆さまにすると液晶が落ちてきますので、横から合わせるようにして取り付けます。次に液晶部分のピンをハンダ付けします。次に裏側のこちらの黒いパネルを取り付けます。こちらも爪で止まっているだけですので、上からかぶせて指で押さえて取り付けを行います。